天岡の生誕にお越しください。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、こんなにたくさんいらっしゃると思わず嬉しいです。嬉しいです。はい、嬉しいです。緊張してる。いや、でもね、だいぶ冷静になりましたね。すごい。そう、なんか SE の間はめちゃくちゃしてたけど、ね、ほぼ毎日やりた。はい、あ、この MC では、はい、衣装を見せつけたいんですよ。あ、ね、自分で全部前しかもさ、こういうカメラ撮ってる人いっぱいいるから、みんなにさ、まあ、こっちから行こう。はい、シャッターチャンスね。シャッターチャンス、ポーズしてあげて。じゃあ、ちょっと邪魔するのよ。あ、中の見ろ、かわいいね。いいね、いいね。いいよ、いいよ。いいよ、かわいいよ、マンピー。かわいいよ、かわいい。オッケーオッケー。はい、真ん中から、真ん中から、こういうのいいかな。じゃあ、邪魔になるから。恥ずかしいね、これ。いいね、いいね。みんな、どう思ってる？いい感じ？いい感じ、みんな。みんな、いい感じなんですか？いい感じ。はい、おー、かわいいね。いいね。めっちゃ恥ずかしいですよ。はい、端っこくらいで映ってみる。確かに、みんな。いやいやいや、いいよ、いいよ、うちはまだやばいよ。やだやだ。なんか、変なノリがありますけど。あとで撮るからね。はい、座ってみたりとかしてみる。あ、いいじゃん、いいじゃん。あ、もう、やばいですか？もういいと思ってるんですけど。はい、かわいい。全部自分で作りました。すごいよね。本当にすごい。天才。結構思ったより可愛くできたので、どうですか？可愛いですか？可愛い。可愛い。可愛い。可愛いですか？可愛い。なんかあんまり思われてないかも。可愛いですか？可愛い。ありがとうございます。綺麗と可愛いの共用すごいよね。そうそう。まあでもこれはちょっと頑張ったから欲しいよね、可愛いは。で、うん、なんでしょう、衣装はもういいかな、そんな感じになる。いいな、ね、なんか、あの、ちょっとどこかで話せばいいしね。あ、確かにね、気になる人だと、あれ、いいよ。はい、ね、うん。で、なんでしょう。あ、じゃあ、今からのんぴーの話、お誰からする？え、じゃあ今さ、花火ちゃんを最後にしよう。花火はこっからのカメラ撮るからね。こっからここまで。マジ黙れほしいもんね。毎回言うね、そっか。え、どうしようか。こっからここまで大好きだから。やばっ。え、のっぴーのさ、話、え、めっちゃね、考えてたの、今さっきまで。めっちゃ言いたいことあったんだけど、忘れちゃった、全部パー。忘れちゃった。うん、今、パーってなっちゃった。飛んじゃった。え、あんたが一番高いよ。いや、私のマイクからやられてた。あ、めっちゃマサマサ言うよ、これ。あー、あー、やられとるね、私のマイク。あー、お前やな。ちょっと喋ってた。うん、え、うちらさ、うん、あの、今日、のっぴーの髪の毛、ごめん、うちらって言ったけど、私だった。え、これ私も大丈夫？入ってきた。あ、大丈夫。私、今日のっぴーの髪の毛を担当させていただいた中村に。いや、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 アーティスト、中村です。私、結構のっぴーの髪の毛をやることが多くて。ゆちゃん、髪の毛なんて。かわいいんだよね。かわいいよね。その言い方がかわいくてさ、やっちゃうんだよね。いや、でも、ちょっと待って。はるちゃんの意味さ、ゆちゃん、髪の毛なんてさ。これは可愛くないですよね。あ、そう、はい、そんな感じ。これいや、どっちがいいよ。うん、今のんび育てたいもんね。え、のんびはね、育てたくなっちゃうよね。はい、僕たち、のんびのこと。そうなんだよ、マジで。母親らしい。母です。はい、いいな、じゃあ挨拶に来て。母ですので。あ、ごめん、おかえり。あ、おかえり。そろそろ、時間やばいらしい。マジで。あー、ごめん。やばい、中身で外しちゃった。そう、だけど、あの、本当はこの生誕にサブタイトルつけなかったんですけど、あの、恥ずかしいなと思ってつけなかったんですけど、うん、天岡のセンター、ふにょふにょ、あの、のんびと愉快な、かけがえのない仲間たち公演です。素敵？素敵。サブタイトルかけがえのない仲間。恥ずかしすぎて書かなかったんですけど、そう、本当はそういう思いで。そうだね。素敵やん。花火たちは友達じゃない。そう、かけがえのない仲間。そう、それはビーちゃんの言葉です。そうそう、はい、友達じゃなく、家族じゃなく、恋人じゃない。かけがえのない仲間です。めっちゃかっこいい顔するよ。なので、かけがえのない仲間と。Oh, my God.
じゃあ、ありがとうございます。
じゃあみんなで誕生日おめでとうバースデー歌おう。いきます、せーの。ハッピーバースデーツーユー、ハッピーバースデーツーユー、ハッピーバースデーディアホッピー、ハッピーバースデーツーユー、ハッピーバースデー。来そう？いける？あー素敵や、やったー、おめでとう、ありがとうございます。めちゃくちゃ可愛い、なんかノッピーって感じだね。ノッピーだね、面白いね、マジで可愛いね。写真撮りますか？じゃあ、はい、ノッピーごめん、これ買います。あーすごいごめん、めちゃくちゃすごい、なんかでかくない？でかっ、でかっ、
構さ、急遽入って、急遽ね、もう最後のレッスンですね、入ってきたよ、あの人。あの子、はい、こう私が入れたんですけど、入ってくれて、めっちゃ、ダンスの才能も、歌もできて、しかもめっちゃ成長が早いというか、なんかね、いい意味で成長、なんか、最初はね、それこそね、メモと話してたんだけど、なんか変わんないでほしいねみたいな、のんぴー、めっちゃ純粋な、もう、アイドル初心者ですみたいなのんぴーがすごい好きだったから、変わんないらしいねって思ってたけど、今日ののんぴー見たら、なんか本当に成長、なんかね、羊のさ、それこそ煽りとかさ、最初の、ね、のんぴーの生誕祭始まりましたみたいなのも、なんか、しかも SE とか全部今日の曲も全部考えて、それを見たときにすごいのんぴーって成長したし、なんか私が知らなかった、なんか思った以上に成長してて、すごいそれも素敵だ、素敵っていうか、なんか私が見てなさすぎたのかなっても思ったけど、いやなんかわかる、でもね、びっくりするぐらい成長してんの、わかる、言いたい意味わかるよ、わかるでしょ、なんか親の気持ちなの、マジで急に子がそう成長したみたい、急に子供が大人になった感じがして、そう、ビビっちゃって、そう、なんか生誕でより感じたよね、うん、なんかね、ごめんけど2人の成長の時は全然緊張しなかったの、あ、まあそれはさ、しょうがないっていう気持ちにはなってほしいけど、まあさ、まだあれだったじゃん、うん、いろいろさ、いや、でもわかるよ、そう、なんか逆に私が多分こっちは助けたじゃないけど、うん、あ、ここはこうしてこうだよねっていう話をして、うん、のんぴーは全部一人でやったから、そう、なんかすごいよね、私なんかのんぴー、ここからさ、これ動画見たらさ、説教されてる人だよ、ちょっと待って、あれだよ、じゃあ立ってみる、立ってみる、でもさ、のんぴーってさ、なんか私たちどっちかというと控えめタイプやん、そうね、あの話し合いとかになった時も最初に意見言ってくれるし、なんかここが違くないみたいな、うん、結構言えるタイプの人で、なんかのっぴーがいない時とかのさ、ボイトレとかもさ、なんかうちらさ何も言えんじゃん、あ、こうなんだよ、そう、あ、そう、言いたいけど言えないじゃん、でもそれを一番に言ってくれるのね、うん、なんかそれが嬉しいとかありがたいっていうか、まあ、やんなきゃいけないんだけど、私が今度は一番に言わなきゃいけないけど、どうしてもやっぱり言えないし、私も引き上げる人間だから、それがさすごいなって思うしさ、ちゃんと自分の意見持っててかっこいいし、泣きそう、胸がいっぱい、見てみていいよ、じゃあ次花火ちゃんの、違う、こんなになに、戻ったらいい、もうちょっと待っとって、一回みーちゃんの話すわ、え、こん長くなるね、やばい、ちょっと早めに、ちょっと早めに行く、はい、頑張って、のんぴーね、いや、本当に好きです、とても、一緒にハイドルになれて、アイドルになれてめっちゃ嬉しいなって思って、なんかそれ、それで、それで、なんかなんか花火がさ、もう面白くないこと言っても、のんぴーだけ笑ってくれるの、のんぴーだけなんかツボが浅い、え、待って、それ私めっちゃ恥ずかしくない、のんぴー嫌なんだから、ね、恥ずかしいらしいよ、ほんとに、ちょっと待って、それで泣いてんの、もう違う、そんなんじゃないよ、なんかもう、あれよ、前、秘密の爪重ねよ、ごめん、それが最初に出てきたけど、え、ちゃんとさ、泣きエピソード言ってよ、あ、そう、のんぴーはさ、うん、日々なんか学校とかあってさ、うん、なんか課題に追われとったりさ、そうだね、なんかもう、なんかいろいろあるやん、うん、なのに、なんかもうちゃんとレッスン来てさ、うん、ちゃんとライブに出てさ、うん、こうやって生誕もさ、誰にも頼らず一人でやってさ、うん、ほんまに、何やろ、花火以上にすごいっていうか、なんか花火はもう本当に何もできない、こんなにできないから、うん、本当にのんぴーって強い子なんだなと思って、そうなんだよね、本当にすごい子、いや頼ってほしいよ、いや、そう、うん、出さないの、弱みをね、あんまり出さないの、こう、本当にね、
の場は、ごめん。ごめん。まあ、それは、そうだろう。今日も、ね、この生誕通して、うん、本当に、すっごいアイドルだなって思って。なんか、うん、初めて、もっと初めてとは思えない、本当に。もう、ね、花火はさ、うん、前にも、アイドルやってたけど、花火よりもなんかちゃんとしてるよね。そうね。びっくり。ね。そんなことないよって言ってよ。そんなことないよさ。え、めちゃめちゃ。はい、すいません。あ、そんな感じ。もうなんか、ごめんね、マッサージ。もう、急にその話すけ、もう話まとまらんけどさ、うん。なんか、そう。こんなね、素敵なメンバー、うん、と、ヒューエットにね、慣れてるね、本当に。幸せやなって。かけがえのない仲間です。本当にのんきは家族以上、恋人以上、友達以上、かけがえのない仲間です。素敵です。はい。ガビ、これからもよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくね。ほんまに。いいよろしくお願いします。戻ってきて。うん。ごめん、こんなんで。ごめん。はい、なんか、どこに泣く要素あったんっていう感じになりそう。それは B ちゃんだよ。こんにちは。人前で話すの苦手なので、ちょっとメモしてきたんで、スマホ見ながらになっちゃうんですけど、いいですか？いいよー。よし、やべえ、泣きそう。泣きたくないんだよね、マジで。いきます。まずは本日は私の生誕に来てくださってありがとうございます。生誕委員長さんはじめ、その生誕委員の皆さん、こんなにさっきちょっとカードちらっと見ちゃったんですけど、なんか私のわざわざ好きなアイドルさんからメッセージもらったりとか、クラスターもあんなに綺麗なの立つって思ってなかったし、あの衣装、新衣装もめっちゃ好きなデザイン、あれね、綺麗にしてくれて、お花とか、本当にたくさん準備大変だったと思うんですけど、私のために時間を使ってあれしてくれたことが本当に嬉しいです。ありがとうございます。そしてそのわざわざ足を運んでくださった皆さんも、その指定に協力してくださったアイドルさんの皆さんも、いつもたくさん心配してくださる、あぶねー、上さんも頑張れ、アウトアウト、頑張れ、キルメントのみんなも本当にありがとうございます。大丈夫だよ、こちらこそだよ。本当に不安で、めっちゃこのカバーってとかさくらさんめっちゃ好きで、中途半端にしたくないって気持ちが強すぎて、なんか、ごめんね、めちゃみちゃんに、ちょっとそこ違うって、みたいな、すごく細かいとこめっちゃ言っちゃって、ごめんなさい、本当に。あと、でもちゃんも、なんか、相方さん違うとか言ってしまって、本当にごめんなさい。今日皆さんのおかげで本当にすごい素敵な生誕祭になったと思ってます。本当にありがとうございます。やばい、ちょっと泣いたら喋れなくなるんですよね。だから泣きたくないんですよ。よし。私は、アイドルになろうって思ったきっかけがたくさんあるけど、まずは、アイドル医者さんになりたいってすごい皆さんには言ってきたと思うけど、それもあるんですけど、うん、まあ、最初は自分のブランドが欲しかったんですよね。洋服の、なんか、何かを作るブランドが欲しくて、から入って、で、服飾の今経験生かしながら、できることってなんかないかなって思った時に、キラキラふわふわした世界が好きだったから、あ、アイドル医者さんめっちゃいいやんと思って、アイドル医者さんを やりました。あ、やれてない、ごめんなさい。アイドル医者さんを目指そうって思ってたんですけど、で、それは別に顔出しとかせずに普通に SNS で始めようって思ってて、私はその一瞬一回話す一分をめちゃくちゃ大切にしたいって思ってるし、話そうってすごい思ってます。絶対に会える明日はないし、なんかただただその日会いに来てくれた人とその瞬間楽しく過ごせてればいいやって思ってて、最初はあっさりアイドルして、もうあっさりぷいってやめて、メンバーとも距離感を持って過ごそうって思ってたし、でもアイドルやればやるほどみんなのこと夜までずっと考えちゃうし、めちゃくちゃ頑張っちゃうし、もうその分離れられたら不安になるし、言わないけどみんなのこと本気で大好きって思っちゃいます。さあ、私はその人にこうやって知らず知らずのうちに期待して大好きってみんなのこと思っちゃうし、今日のんちゃんに会えて話せたのめっちゃ楽しかったよとか、おしゃべり面白すぎてもう喉がカラカラになったよとか、明日も会いに行くよ
トとか DM が来るたびにアイドルやってよかったって思うし、私はやっぱり人を悲しませるような人間じゃないよなって、自己満足かもしれないけどそうやって感じます。みんなからしたらそんな逃げない陸でも、私からしたらすごく心の支えで、みんなとの時間は何より大切で安心できて、結局みんなのこと大好きってめっちゃ思ってるし、今アイドルをしててよかったって思ってるし、頑張れてる自分のことを好きだって思います。アイドルになってこんな大切な場所ができて、こんなに大好きって思える人たちに出会えて、こんなに一緒に頑張れるみんなの、みんなかけがえのない仲間に出会えたことは本当に私にとって心の底から幸せだって思えるし、こんなに大切なものに出会えて私にとって間違いなく人生の誇りです。誰かの生きる希望になりたいとまで大きなことは言わないし、私と話したことで、でも会えたことで、誰かの今日を楽しかったとか、いい日だったって、明日も頑張ろうって誰か一人でも思ってくれるのなら、それが私がアイドルである意味だし、私が私だって思える理由になります。今日は本当にありがとうございました。ごめんなさい、めちゃくちゃ長いですよね。はい、泣いちゃいました、ごめんなさい。しかも長かったですよね、もう何言うかねって感じでしたね。めちゃめちゃいい話だったよ。本当なんか波乱万丈すぎてめちゃ楽いな話かと思ったのに、聞きたいって言っちゃって、めちゃ楽いごめんね。本当にみんなの、はい、おかげで今楽しく過ごせてるし、本当に今すごい楽じゃん、ここにいるみんなのおかげです。本当に今日はありがとうございました。ございます。はい、それでは以上、私たちヒルメイトでした。ありがとうございました。ありがとうございました。
とうございます。まずね、アンコールは。あ、アンコール。アンコールありがとうって。はい、ただ本当に本当にあのアンコールありがとうございます。ありがとうございます。すごい、こんなに真緑の世界あるんだなって思いました。すごいね。ね、すごいよ、みんな緑虫みたい。すごいね。最悪すぎる。すごいよ。嬉しいね。嬉しい。はい、あの、今日ね、本当にいい日になりました。本当にひめめと本当にいつもありがとうございます。そして応援してくださってる皆さん、本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ長くなっちゃってごめんなさいなんですけど、本当に今日はこれで終わりです。はい、以上私たちひめめとで